前方の入り口を見てください。日本銀行総裁の黒田総裁がぜひ皆さんの楽しそうな様子を見てみたいとのことで来ました。じゃあカメラの方、今回の体験でも分かったと思いますけど、こういう大切なお金をですね、自由にまた安全に安心して使えるようにするというのが、この日本銀行の重要な仕事の一つなんです。今日は特にそのお小遣い帳のお話を講師の方がしていただいたと思いますけれども、こういう大切なお金をですね、どんなふうにうまく使うかということをですね、皆さんに今のうちから分かってもらいたいですね。お金が出てくる、あれ入ってくる、そういう動きをですね、お小遣い帳できっとですね見ていくことによって、お金をですね大切に、しかも賢く使うということができると思いますので、今日のさまざまな体験を生かしてですね、今後の生活に役立てていただきたいというふうに思います。